たった一瞬のこのひらめきを食べ尽くそう二人でくたばるまで、そして幸運は僕らに乗りをまだ行こう、誰も追いつけないくらいのスピードで、それは心臓を切なに揺らすもの、追いかけた途端に見失っちゃうの、きっと永遠がどっかにあるんだと、さても探し回るのも悪くはないでしょう。気がつかない